こんにちは、ですです。はい、ではやってみました。今回もですね、ホーム改善コントロールアップのためのシステム勉強をしていきましょう。はい、ですね、今回はこんな方に向けて動画作ってます。周りに手投げになってるって言われますと、で、実際にどういう風に改善していいかわからないし、まずそもそもじゃあどういう時に手投げって言うのか、じゃあどういう状態が手投げなのか、そもそもわかんないですよね。講座に向けて動画を作ってます。で、今回の内容はですね、手投げはどういうふうに判別するかというところと、それの改善方法についてあれ、ね、お伝えしていきます。 OK ですか。で、これもですね、比較的に根拠があります。もう根拠がないようにもちろん専門用語とかもちょっと話していくので、新たな勉強があってですね、それも学ぶって、その医学的な要素も勉強になるというところと、新たな実際に動作につながる、こういったところのメリットがあるので、ぜひですね、あの最後までですね、見ていってください。 OK ですか。 OK です。準備 OK ですか。はい、というところで、じゃあ実際手投げ、手投げ良くないって言われますよね。良くない。もう手だけで、腕だけで投げてるから、結局力みにつながりやすいし、コントロールも安定しづらい、リリースポイントも安定しない、というところがあるんですけれども、じゃあどういう風になったら手投げになるのか、じゃあどうなったら手投げじゃないのかっていうところです。具体的な判断基準があるんですね。具体的に分かる基準があるんです。どうなったら手投げなのか、これは手投げ、これは手投げじゃないって判断するポイントがあるんです。じゃあどういうものかっていうと、それがシングループレーンとダブルプレーンっていったものなんですね。シングループレーンとダブルプレーンっていったものになります。じゃあどういうものか。シングルっていうのは1つで、ダブルっていうのは2つですね。じゃあどういうものかっていうと、それがこの前腕という骨ですね。前腕、前の骨と手の骨と腕の骨、上腕骨の骨が重なって見えるか、2つに分かれて見えるかっていうところです。これですね、実際にご自分でこの後ですね、実際 OK ですか、準備してくださいね。この後終わったら必ず家の中でシャドウしてください。シャドウして、このようにですね、前相手の投げる方向からしっかり自分の動画を撮ってみてください。実際にシャドウをしてみて、実際にこれができているか必ずやってくださいね。その前提の上でこの動画を話していきます。 OK ですか。しっかり実践していただく方のためにこのまま一緒にやっていきましょう。 OK ですか。翌日には 74% の情報を忘れています。なので実践するっていう前提の上でこの話ですね、この後していきます。 OK ですか。前腕の骨と上腕骨の骨が重なっているかどうか、重なって見えるかどうかってところです。じゃあどこでってところです。実際にトップを作って体を回してきた時です。体を回してきた時に腕の骨、上腕骨とその前の骨がバラバラとも両方見えてる、2本見えてる場合はダブルプレーンです。この状態とか特にそうですね。で、なおかつその状態っていうのは肩からこうやって前に出るパターンが多いですね。腕がこうやって遅れてくるか、こうやって肩からこうやって前に出てくるかっていう方は、腕のシナリオ全然使えてない状態、ダブルプレーンっていうのは腕のシナリオ使えていない状態のことなんです。だから手投げなんですね。手投げは腕のシナリオ使えてない、無知のように使えてないから手投げっていうふうに言われるんです。じゃあその状態どういうことだって、両方見えてる、これダブルプレーンですね。じゃあシングルプレーン、めっちゃいい方です。シングルプレーンはどういう状態かっていうと、ここから腕、上腕骨、その腕の骨に前の前腕の骨が隠れて見えてる状態、隠れている状態、両方こうやって見えるんじゃなくて、こういうふうに来てるんじゃなくて隠れてる状態、肘が前に向いてる状態のことを言います。じゃあどういう、このメリットとしては以前からお伝えします。ここから肘伸ばすだけで投げますよね。この動きは無知の動きなんですよ。こういう動き、こういう動きは無知ですよね。なのでそれを作るために、前から動画を撮って体を回してきた時に重なって見えるかどうか、一本の線に見えるかどうか、こういう風に出てくるんじゃなくて、二本じゃなくて一本になって重なって見えるかどうか、そうすれば肘を伸ばすだけですし、体の回転そのままボールに伝えられるんですね。なのでこのシングルプレーンっていうのがめちゃくちゃ重要になってるんです。 OK ですか。関してこの動画見ると必ず動画撮ってますね。なのでしっかりとトップを作ったと、トップを作ったと、体を回してきた時にしっかりと肘が前に出てきて、それで重なっている状態、これ自分でシャドウでチェックできますので、必ずですねチェックしてくださいね。必ず肘がこうやって前に出てきて重なっているシングルプレー、あと肘伸ばすだけですよっていう状態をちゃんと作れているか、これが手投げになっているか、手投げじゃなくて腕をムチのように使えているかっていうところを見極めるポイントなので、必ずご自分で動画を撮ってみていただいてチェックしてみてください。 OK ですか。はい、でですね、今回のまとめの方に移っていきます。
で、今回ですね、手投げかどうか、無知のように腕を履いているかどうかっていうのを見分けるポイントとしては、シングルプレーとダブルプレーがありますよってところが一つ目です。じゃあダブルプレーに関しては、腕と手の骨と腕の骨が両方と見える状態、2本ダブルで見える状態がダブルプレー、よくなりますね。で、シングルプレーに関してはそれが重なっている状態、じゃあなんで重なっているのがいいかっていうと、腕を無知のように使えてるっていうところだからっていうところでシングルプレーがいいですよってお話をしました。はい、ですね、今回の動画最後まで見ていただいてありがとうございます。明日以降もですね、新たに役立つ即実践できる有益な情報をですね、毎日配信していきますので、まあ、チャンネル登録していないという方がいましたら必ずチャンネル登録してください。見逃さないようにチャンネル登録しておいてくださいね。はい、あとですね、動画途中前にぜひですね、高評価ボタンとコメントの方もお待ちしてるので、実際に試してよかったなとか、あ、今回の、ね、勉強だったなって方がいらっしゃ、必ずですね、グッドボタン押しておいてくださいね。はい、ではですね、今回の動画は以上になります。ではですね、また次の動画でお会いしましょう。